22歳高卒で思考管理の仕事をしています。副業を探していたところ、情報教材に興味を持ち、60万円でその商材を買いました。かもっすね。実際に商材を作った人に会い、要するにブログで他の悪徳商材の悪評サイトを作り、そのサイトで良質商材として、今度は自分が商材を売るというものだそうです。始めたばかりですが、早く撤退した方が良いですか？はい。またおすすめの在宅副業ありますでしょうか？軌道に乗ったら本業にしたいです。残念ながら、あなた頭が悪いので完全にかもられてますね。で、かもられていて、それでまた在宅副業という、何らかしらの稼げるものがあると思って僕に1000円払ってると思うんですけど、残念ながら頭が悪い人がお金を払って楽して儲かるようなものって世の中ほぼないんですよ。運がいいと早めに手を出した人だけが儲かるものはあったりするんですよ。例えば昔のビットコインとかで儲かるかどうか分かんないうちに手出して結果として儲かりましたっていうのはいるんですけど、でも今ビットコイン手出して儲かるかっていうと結構きついかもしれないと。株とかもそうなんですけど、っていうのがあるので、残念ながらまあ60万で払っちゃって、それで騙されてるっていうのが分かってないようなので、それまた騙されると思うんですよね。なので、お金を払って簡単に儲かるようなものがあるっていうのを考える、その考え方自体がどんどんお金を減らしていく一方な気がするので、在宅副業に向いてないと思います。在宅の副業に向いている人っていうのはある程度これが儲かるよねって考えて自分自身で試行錯誤してお金を儲ける方法だったり結果を出す人で、そう、誰かにお金を払ったらそのやり方をなんか教えてくれてその通りやったら儲かるみたいな、そんなものがあるとしたらその人が自分でやってると思うんですよ。なのでカモになりがちな思考なので、その思考で考えるのは良くないんじゃないかなと思います。20歳になる妹が大手芸能事務所の養成学校に受かり、大学を1年休学し通うと言っています。バーカ、どう思いますか？バカだと思います。養成学校と聞くと搾取されるだけのイメージがあります。はい、搾取されるだけです。本当に優秀なタレントは最初から仕事が来ます。で、優秀じゃない子が養成学校というところに受かったという表現になって金を取られ続けて何の仕事も斡旋してくれません。芸能事務所っていうのは芸能人を売ってお金を儲けるところです。なので売れる子はその日から仕事を取りに行きます。木村拓哉さんの娘さんとかが芸能の仕事したいですって言ったらもうあっという間に仕事が来るじゃないですか。で、来た仕事を芸能事務所が断るはずがないんですよ。なので、要は芸能事務所っていうのはお金儲けのためにやってるので、仕事を取ってきて仕事をしてくださいっていうのであれば仕事になるんですけど、あなたに仕事はありません。金を払ってこの勉強をしてくださいっていうのは搾取されてるだけです。吉本の NSG とかも基本そうなんですけど、単に搾取されに行くだけにもかかわらず、で、大学通いながら搾取だったらまだいいんですよ。失うのがお金だけだから。でも、休学しちゃうと、せっかく受かった大学の同級生と1年ずれてしまって、戻ったとしても大学に通うのが難しくなるっていうのと、大卒が1年遅れるわけじゃないですか。なので、人生を1年損するんですよ。金だけじゃなくて。本当に養成学校行きたいんだったら、大学通いながら行ってください。お金は親からもらうなりなんなりして、その現実を知るっていう意味で言ってもいいと思いますけども、はい。で、養成学校通いながら成功した子もいるみたいなこと言うんですけど、養成学校に通った子の何割が成功してるかっていうのをちゃんと調べてください。要は、この子売れるよねっていう子を最初からスカウトした時も、一応養成学校預かりにするんですよ。で、養成学校預かりにして養成学校通ってたっていうことになるんですけど、仕事があったら仕事優先になるわけじゃないですか。でも、養成学校出身って言われ方をするんですよ。なので、養成学校に毎年なんか何百人とか何十人とか入ってると思うんですけど、その何十人が毎年どうなってるかっていうのを聞いてみてください。まあ、事務所の人に言っても答えないと思うので、そのなんか先輩だったりとか、そこの事務所に関わってる人とかっていうので知り合いがいるんだったら聞いてみるといいと思います。45歳無職の女です。失業手当と貯金を切り崩して生活していますが、欲しいものも買えず美容院にすら行けません。うつ病なのですぐには働けず、また前職でこれといったスキルもないので正社員としての再就職も無理です。この困窮した底辺での生活から抜け出すにはどうしたらいいでしょうか。毎月数万円の利益が出るという FX 自動売買ツールなどの副業などはどうでしょうか。よろしくお願いします。高梨さん多分ね、もうちょっと頭悪くなってますよ。
要は毎月数万円の利益がある、じゃあ自動売買ツールが本当にあるとしたら、じゃあそれを10個分回せれば毎月数十万円入るじゃないですか。じゃあそれを100個分回したら毎月数百万円入りますよね。じゃあそれを1000個動かしたら毎月数千万円入るんじゃねって言ってるのって多分小学生ぐらいの知識なんですよ。でさすがに小学生でもいやそれ成り立たないんじゃないって気づくじゃないですか。でも小学生でもわからない状態なので、失業保険手当だったりとか貯金がなかったりで、そのまあうつ病か何かがちょっと悪化している状態なので冷静な判断ができない状態になっているので、今完全にカモになる道進んでますよ。要は自動売買ツールみたいなのをどっかから買わされるんだと思うんですけど、要はカモが来たからこいつから金取ってやれっていうので、その自動売買ツールとやらを勧められてるんだと思うんですけど、残念ながらそんなものはありません。この感じだと早めに生活保護を受けた方がいいですよ。自分の貯金がなくなるぐらいだったらまだ人に迷惑かけないんですけど、変に借金を負っちゃったりすると自分の知り合いにも迷惑かけることになるので、素直に生活保護に行っちゃってください。26歳女性会社員です。出会いがないため公共お見合いクラブに入会しました。年収1000万以上の方が紹介されるのですが、どのようにして将来のパートナーを選んでいいか分かりません。かもですねまずですね、本当に申し訳ないんですけど、僕はその年収1000万ぐらいの人の気持ちは分からないんですけど、もうちょっと上の人の気持ちは分かるんですけど、お金払ってでも高級お見合いクラブに入会するような女の人とは絶対に結婚したいと思いませんね。お金を払ってでも金持ちと結婚したいと思うような人と結婚したら絶対めんどくさいじゃないですか。要は金目当てですよっていうのがもう証明済みの人なんですよ。プライベートで出会った人でもこの人は金目当てなのかもしれないとかって、やっぱりお金持ちの人は疑ってかかるわけですよ。付き合う相手にしてもどうせ俺じゃなくて金目当てなんだろうってどこかで思うにもかかわらず、高級お見合いクラブ出身である以前 100% 金目当てじゃないですか。だからそれなりの人が来て、それなりにまあ綺麗なのかもしれないですけど、なのでデートしたりとか楽しい仲良くしたりはして、それっぽい素振りで遊びはしますけど、結婚相手としては言っちゃうんですけど 99% 選びません。年収その1000万程度の人であれば1000万程度だしこれでいいやってなるかもしれないですけど、やっぱお金持ってる人が高級お見合いクラブで結婚するはまずないと思うんですよね。なので辛辣なことを言いましたけど、お金の使い方間違ってると思います。あとこのアドバイスは僕多分1000円でも同じこと言ってます。なのでここで6000円払うのは多分損なので、エステに行くとかもうちょっとプラスになるお金の使い方をした方がいいんじゃないかなと思います。ワンルームマンション投資サブリース契約のメリットを教えてください。その他投資と比較してメリットが全く分かりません。ワンルームマンション投資サブリース契約をした方が良い場合があるのでしょうか。騙されているようにしか思えないのですが。はい、騙されてます。結局そのある程度でかいマンションだと3000万とか必要なんで、まあなかなか払える人いないですけど、ワンルームマンションだと1000万円みたいなところか、あとサブリースだから実は500万みたいな、要は安い金額だとそんなにお金を持ってない人でも騙せるので、なので騙せる人数が増えるんですよね。要は3000万円の遊び金がある人ってそんなに多くないので、でも500万円ぐらいだったらそこそこいるじゃないですか。っていうので単に騙しやすいからって言ってるだけで基本詐欺だと思います。ワンルームマンション投資自体は詐欺ではない可能性ありますけど、ただまあね、ワンルームのマンションは大体微妙なところが多いので、はい、やめた方がいいと思いますよ。